はい、こんにちは、はい、緊急でマジで動画を回してます、はい、本当緊急で今急遽あの梅沢選手に来ていただいたんですけど、緊急やから、まあ、タイトリングサムネリングにもありの通り、ウィナーズ、はい、皆さんご存知ですか？いや、もちろんみんな知ってますよ。更新されてないんですよ。はい、でなんで更新してないんだみたいなのが、うん、もうめちゃくちゃ連絡来てたし、多分来てたと思う。おう、来てた。でいろんな選手にも多分来てたと思います。内藤選手めちゃくちゃ来てたぞ。嘘。だからなんでやねんってなっても、何が俺も分からんから。あ、分からへんの。俺実は知ってます。それを教えてくれると、はい、でつい先日リゼムがウィナーズの動画更新されてない理由、本音語りますみたいな。全然本音語ってませんでした。こういうのって語って尖っていくのってお前の真骨頂。俺です。だから、もうガッツし言ったろう思ってます。でこの動画出てルアーズの人にあの切られて、あの僕対談になって、ほんますいません。まずもうそれぐらいのなんか重要な話がある、はい、俺もほんま知らんから、うん、これマキーの口から聞いて、はい、だから視聴者と同じタイミングで分かる感じです。ウィナーズが更新されない本当の理由、話していきたいんですけど、はい、先日ですね、はい、僕リールズリーグの5節、6節ですね、トップバンと試合したんですよ。それ有観客やったんですよ。その動画がまだ出てないっていう話になってるじゃないですか。ああ、なってる。はい、で5月の5日に試合があったんですよ。で5月の6日は僕が仕事があるからって言って、さっき大阪帰ったけど、みんなは名古屋グランパスでイベントがあったじゃないですか。はいはいはい、みたいなのがあったんですよね、はい、で僕その前1週間2週間カンボジアやったんですよ。おやったじゃないですか。そうや、ね、で僕5月の6日に、うん、あの熱出たんですね。ほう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 。でもう完全な39度で40度ぐらい、もう完全な病気になっちゃって、うん、結局5月6の仕事も飛ばしちゃったし、その次また東京戻ってスポティービーの仕事だったんですけど、はいはい、また結局飛ばしちゃったんですね、はい、で僕病気で家で、でその時ちょうど嫁と子供は実家に帰っていただいてたんですよ、はいはいはい、義理のお父さんお母さんにお世話になっていただいてて、はいはいはい、僕家一人やったんですよ、うん、であの梅谷選手と僕家結構近いんですよ、うん、言うても。でだから僕もうしんどすぎて買い物行けへんから、うん、そのウイダーとかポカリとか欲しいじゃないですか、うん、だから梅沢選手にちょっと持ってきてくれへんみたいな連絡 LINE したんですよ、うん、梅沢ももう大阪帰ってきてたんで、僕ウイダーとかもポカリとかうどんとかもいっぱいちょっと買ってきてくれへん、お金払うから、もしくはそのウーバーで俺んち届けてくれへんみたいな、うん、LINE 送ったんですよ、うん、してくれなかったですね。ちょっと何の話、何の話急になんでと思って、そんな連絡来たっけ。したで。ほんでよう考えたんですけど、うん、彼がワールドカップ時期に熱か病気になった時、僕車かっ飛ばしてバイクやで、それ届けに行ってるんですよね。えにもファインディングにもかかわらず、ファインディングにもかかわらずってこと。俺ないか、ヒデちょっとないか。マギヒカで割るのはほんま知性言います。中田のあっちゃんかお前、うん、ペノツク40。いや40かい。そんないんすよ。でもうとにかくこのプレゼントじゃなくて、あのポカリとか持ってこなくて、うん、僕がもう必死になって這いつくばって、外ゾンビみたいにこうやって僕ウィダーとか買いに行ったんです。いや何の話やねん。だからいやそのコナミさんとか、うん、なんかそのルアーズとか、なんで出えへんかったかの話や。今のや理由。理由それで俺らだいぶ迷惑かけてんぞ。そやで、ちゃんとしたりごめん、勘弁してくれよ。勘弁。自家長さん。冗談でございます。あーもうちゃんとした、お前のそのトゲトゲしい、キョキョシみたいに言うのお前言い方よ、そのなんかルアーズさんとガンってお前言って、お前やめとけっていうぐらいのやつをくれ。ルアーズさんがあって、うん、僕たちって実はルアーズ所属じゃないんですよ。確かに事務所問題っていうとね、はいはいはい、で、まあ、他のウンパとかレガテとかリゼムとかみんなルアーズ所属してると、うん、で、ウィナーズの更新がなぜ止まってるんだっていうところ、それなんかそういうとこじゃん。俺事務所ちゃうからこそ言えるみたいなとこある。あ、なるほどなるほど。でお前なんかじゃあ結構言うなこれは。おい怖い怖い、うん、怖なっていたわ。アイちゃんがやめた本当の理由とか、ちょっと怖なっていた。結構実は知ってる。ちょっと待って、耳怖なってきた。何やねん。大丈夫ない、なんかか、なんやねん。言います、もうメモしてますからちゃんと。あ、じゃあもうしっかり文章としてしっかりある、本気のやつ、うん、言いますね。あの7月、
8日にですね、はい、ちょっと先の話になるんですけど、はい、先の話からも引っ張ってきます、はい、レガテさんが今回メインにはなっちゃうんですけど、レガテさんが沖縄じゃないですか、はい、でルアーズに所属してるんですね、レガテって、はいはい、7月の8日に沖縄で琉球 FC 対松本山雅の試合かな、はい、みたいなイベントがあるんですよ。それの前座試合、はい、呼ばれてますよね。呼ばれてます。僕も呼ばれてるんですよ。7月8日でメンバーがリゼムとウンパと僕歩むもおったな、かけるもおったな、うん、あと花木の達也とかもおってのメンバーで7月の8日沖縄で琉球の前座試合するっていうやつがあって、それのグループラインがあるんですよ。グループラインがあってクライアントさんいて、琉球 FC のお偉いさんとかいて、プラス、僕梅ちゃんとかのそのクリエイター YouTuber たちいて、プラスルアーズの社員さんたちもいるような、グループラインがあるんですよ。あるね、な 何,、はい、何十人ぐらいおるやつ、はい、でそこで、今回よろしくお願いしますみたいな、もうめっちゃ丁寧なバーンってやるラインですよ、はい、で、例えば飛行機はどっからの便を取ってほしいですかみたいな、向こうに言われて僕らを関空伊丹お願いしいたしますみたいな、いたしますっていうちゃんとした本当に丁寧なやつ、ちゃんとしなあかんやつやから、はい、で例えば他は、ホテルはどうされますか、うん、まあ、ホテルは僕たちは必要です、誰々は必要じゃないですとか、おのおのあるからな、事情が、ユニフォームのサイズはどうされますかとかみたいないっぱいあるんですよ。で一個でですね、向こうが宣材写真を、送ってくださいみたいなあったんで、うん、僕は僕の分と梅沢の分を送って、みたいなやってて、そしたら、リゼムのマネージャーがリゼムの宣材写真パンパンパンって4人分かな、うん、送ったんですよ。そしたら、うん、上谷がリゼムブスばっかやのって書いたんですよ。クライアントがおる LINE でお前何言うてんの、あかんの、お前めっちゃ頭おかしい、あかんのというか何の話やねんこれ。お前頭おかしい、なんで頭おかしい、怖い、なんで頭おかしい、いやいや怖い、どっちも怖い、なんで頭おかしい、お偉いさんとかおる LINE でお前をリゼムブスばっかやろって全員が無視してんねん。俺ももういやお前何言ってんねんとかもう入れへんぐらいちゃんとしたグループ LINE のとこでお前なんでそんなん、なんでわかんの、なんでわかんの、仕事でブスばっかやろって言う、え、なんでわかんの、いやだってほんまにブスやん、怖いな、リゼムってほんまにブスやん、そうやで、そうやで、あのブスは集まれない、ブスでブスって言ったらあかんやん、あ、そういうことだ、どう、いや何の話かもずっと分かってないんやけど、ええじゃなくて、ウィナーズ更新されない、えじゃなくてウィナーズ更新されへんほんまの理由を教えてくれって言って、あー、コナミありがとう、よっしゃ、よっしゃ。